はい、ケーキングです、今日は、5月3日ということでね、9日目第9弾、カズーについてというテーマで話していきたいと思うんですけれども、その前にね、5月3日というとね、大体毎年ね、3、4、5ぐらいで旅行行ったりね、皆さんしてたと思うんで、今年はステイホームでできませんという中で、ちょっとでもその旅行気分をね、味わってもらいたいなと思いまして、私のね、尊敬する友人の桑田さんの所属されてる A ユニットというところの、曲で、天井員のね、ラプソディを歌った歌がありまして、これを聴くとね、少しでもね、ステイホームしながらでも旅行行った気分になれるかなと思いますので、まずそれを聴いてください。後ろの席のおばちゃんが話しかけてくる。次の休憩まで何分？今度はどこ行きはんの？あんたら明日は休み？せやけどええね、あんたらただであっちこっち行けて。立ちを邪魔する土砂降りの雨、不安を抱えて待ち合わせ場所へ。お客様ももうみんな揃ってる。出発時間もとっくに過ぎてる。それなのにバスがまだ来ていない。行きは憂鬱、帰りはルンルン。景色なんか目に入らない。みんなの疲れを癒すために日本国中駆け巡る。中居が冷たい、お客は熱い。味噌汁ぬるい、刺身もぬくい。天ぷら冷たい、カラオケ壊れた。全部一気に引き受けましょう。僕は天井に。本当大変なお仕事ですね。適当に手は抜いてます。うるさい人もいるでしょうね。まさにあなたがそうですよ。吐き出してみたい心の声を。最後の休憩を済ませてバスは走る。急に車内がざわめき出す。お客様が一人足りない。ここ一番の時に致命的なミス。体中の血の気が引いてゆく。息は憂鬱、帰りはルンルン。腰は軽く、笑顔絶やさず。来年もよろしく頼む。その一言だけのために。渋滞、長い運転、荒いコンパはしつこい。買い物多い、飲み物少ない。切符をなくした。全部一手に引き受けましょう。僕は天井に。全部一手に引き受けましょう。僕は天井に。はい、A ユニットさんのね、ザ・コン・ラプソディパート3、感謝感激というアルバムに入ってる曲なんですけれども、少しでもなんかね、旅行に行ってたというか、天井行きのね、旅行に行ってた時のね、なんとか気持ちがね、蘇ったかなというふうに思ってもらえたら嬉しいです。
では本題に入っていきたいと思います。今日の本題はね、このカズーということで、最近はねあんまりやってませんけども、以前浜田省吾をやってる時にね、まあカズーを使ってやってたんですけれども、カズーでねなんとかサックス風のね音が出ないかなということで試行錯誤してました。ですね、本当に上手い人はねサックスのような音を出すんですよね、カズー使ってね。で私もなんとかできないかなと思ったんですけれども、まあなかなか難しくて最近はちょっとやってないんですけれども、こだわりがありましてね、私はね、カズーを使うときにハーモニカホルダーにつけてやる人がおるんですけれども、やっぱなんかかっこ悪いなというふうに思ってまして、そこはもう使わないでおこうということで、ですね、マイクスタンドにねカズーを2個つけて、最初はまあ最初のねイントロのところは、右のマイクスタンドについているカズーを使って、最後は左のマイクスタンドについているカズーを使って使い分けて使うというふうにやったりとか、あとはね最初のカズーは木部からカズーぶら下げててね、で最初カズーを吹いてパッと離したら、まあ首からぶら下がるって感じでね、カズーをまあキープして、で最後はねマイクスタンドについているカズーをね、パッと取って、吹くというふうなことをしてましたね。で、カズーは600円ぐらいなのかな、まあそのぐらいのが来たんですけれどもね、なんとか、サックスの代わりにならないかなってことで本当に試行錯誤してました。で最近まだねカズーちょっと取り組んでまして、まだライブではやってないんですけれども、ボンジョビーのねリビングオンアプレイヤーっていう曲がねやりたくてやりたくてしょうがないんですけれども、あの曲はねトーキングモジュレーターというね口にチューブを加えてねやる楽器を使ってやるんですけれども、ギターのねリッチー・サンブラがね、そういう楽器を使ってやるんですけれども、あれができないかなというふうに思った時に、短いライブでねそれやるのをチューブ加えるね装置を使ってやるの大変だなと、ちょっと無理だなと思ったんですけども、ふっとねカズー使ったらできるんちゃうかなってことで、またカズーをちょっと引っ張り出して、トライしています。で、普通のねカズーのやり方だととてもじゃないけどトーキングモジュレーターのサウンドが出ないので、どういうふうにやろうかなとしているかというと、カズーにアコギのピエゾピックアップをねつけましてね、そこで音を取るとエレクトリックカズーにしちゃうんですよね。で、その取った音に対してフェイザーサウンドをかけると、トーキングモジュレーター風になるっていうことを発見しまして、そのやり方で、まあ、なんとか、カズーを実現できないかなと、カズーじゃないわ、トーキングモジュレーターサウンドをね実現できないかなということで今トライしてます。もうすぐ完成すると思うので、ぜひライブでね、エレクトリックカズーを使った、リビングアップレイヤー、聞いてください。では今日はね部屋に帰ってそのエレクトリックカズーを、ちょっと見てもらいたいなと思います。以上ドライブ編は終わります。はい、じゃあ、部屋に戻ってきました。これがねノーマルカズーですね、昔よく使ったカズーですね、アコースティックのカズーです。この音ですね、言うだけですね。でこれが私が今取り組んでいるエレクトリックカズーというやつで、普通のカズーの上にアコギのピエゾピックアップをつけてます。でそれで、この出てきた出音に対して、まあ、マルチエフェクターなんですけどね、このズームのマルチエフェクターのフェイザーの部分を使って音を加工してまして、それをアンプから出してます。そうするとねこんな音ですね、という音になりますね。じゃあちょっとやってみましょうか。
皆さん、じゃあ、チャンネル登録よろしくお願いします。